さあミッションですよ。モンスターを倒しながら進めと。了解です。はい、キノコ岩魔物退治。青年同盟の警備が手薄になったキノコ岩街道の魔物を退治せよ。霧が深くなった時は魔物との遭遇率がアップするぞ。ほう、同盟本部昇降機に到着でクリアです。了解です。昇降機、そうかそうかそうか、 B を押せばちょっと動けるところも増えてるはずだから、ちょっといろいろ探ってこうな。一撃、あーこれか。くんら画面映えやば。霧が深くなってるときは遭遇率が高くなるのね。了解です。あ、今明るいから遭遇率は低いと。いたいた、いや、ゆうなさんかわいい、めっちゃ楽しそうにいたいた言うとる。似た似た。宝箱あるかな、こっちに。なんかあいつすげえ落ちてったぞ。大丈夫か。浮いてるやつおる。お、リバースショット覚えた。それでかい。防御力を無視しての攻撃だからね。早いな、ユーナさん。ユーナさん育つの早いな。で今は睡眠防御になってんのか。まあバーストショットどうしようかな。クイックトリガーもするけど、一回バーストショットにしとこうかな。バーストショットを覚えます。なんかそこを下に降りていった気がしたんだけど、俺もそこ行ける？ちょっと行ってみようかな。あ、行けるわ。これはでかいですね。じゃあちょっと探索するぜ。宝箱見っけ。エーテルターボ、でかいね。視界悪すぎ。4体ない？こっちはさ、サイズ S でも3体しか入れられないのに、そっち4体で飛びかかってくるのはずるいじゃん。まあ、勝つんですけどね。あ、出した。マジで視界悪い。あー、これ下から進む方の道を示してくれてるのか。でも急ぐ必要はないよな。うのさのさんは頑張って追いかける必要あんのかな。うわー、出た。オーバーソウル、オーバーソウルマジでわかんない。リバースショット85、いいね。強かった。オーバーソウルされると強くなるね。ちょっとまだ分かってないけど、なかなか大変だった。レベル15、ナイス。細い道の先は何かあれよ。お、 HP を盗む、ついに覚えた。基本 HP を盗むしていこうか。それはただの盗むだ。あ、ジュレベナイス。よし、まずは HP 盗むやってみよう。どれぐらい通せる。倒れてるやつにやっちゃった。最悪。 MP10 も消費すんのに。なんか先進めるようになってるね。なんでこれちょっと行ってみようか。まず宝箱1個目見つけました。フェニックスのいらね。あ、宝箱もう一つ。ハイポーション、ナイス。いや、広い空間あったら宝箱とか置いとけよ。 OK、 15レベル、ナイスです。この辺も宝箱ないんか。ないんか。じゃあセーブだけさせていただくぞ。さて、でその上でこっち側に宝箱はなく、ここ移動できる。あ、移動できるね。でも目的地とはちょっと違う方向だな。何、お、何何。あ、スフィアか。スフィアハンターちゃんとしてんだ。何してるの？驚き方おもろい。その転がったレソフィアくれよ。おっと、逃がすかな、逃がしてしまうかな。逃がしてしまったか。忘れ物。あ、やった、忘れ物。いただきます。うん、いただきましょう。大事なもの、赤城スフィア99かな、どっちだろう、わかんないけど拾いましたね。なんだろうこれ。これは、はい、1。え、何？取れるようになった？違うな。まあなんかすげえ集めたらいけるってこと？ 1,2,3,4,5,6,7,8,9。 そうだね、今の赤城スフィア 1,2,3,4,5,6,7,8 があとあればいいってこと？何かの記憶の一部らしい。お？お？これはワンチャンここか？この赤城スフィアがあれかな？キュウリくんに出会うあれか、ここか、もしくは新復活。それだけは勘弁してくれ。何？え？俺覚えてるかな。
あーパッセさんのお兄さん、イサールさんの弟、合ってる？嬉しいねこれ。うん、名前は出てこなかったけど。元気でしたか？元気でしたか？おかげさんで名前は呼ばないけど。青年同盟入ったんだ。そうかそうか。私はスフィアハンター。そうよ、スフィアハンターしてんだ。いいね。新しい人生ってか？あ、でも認めてくれるんだ。そういやパッセもスフィアハンターやってんだ。うん、あ、してるしてる。子供団ってやつでしょ。子供団ってチームのリーダーさ。うん、どこかで会ったらよろしくな。あったよ。お兄さんは？イサールさんのところでやってる。お兄さんやってること知ってるだろ。シドさんのところでな。お兄さん無視。話聞け。うん。異変セッションの頃に魔法で封印されたってよ。ほう。イサールさんは？ね、イサールさんは？やっぱちょっと納得いってないんだ。あの仕事は。でな。どうやらな、うん、いくつかのスフィアが封印を解く鍵になってるらしいぽいね、どうやらそうっぽいね。あのうん、何な、どんな気持ちなの？ここは詳しい調査が終わるまで立ち入り禁止にしてるんだわ。入れてよ。だからまあそのよろしく頼むわ。いや俺には関係ない。ガンガンに入れて。ここ集めたらまた来るから。イサールさんは？ねえイサールさんは？ここは立ち入り禁止だからよ。うん、よろしく頼む。ごめん全然来るし。イサールさんの話は？相変わらずだ。相変わらずって何？相変わらずって何？ここ相変わらずってなんだよ。あれ相変わらずか。結構様子変わったけどな。一回出たけどもう一回入ってみて入れてくれる？普通に入れてくれるか。じゃあまた来れるね。オッケー。コヨーテがオーバーソウルしてる。嫌すぎ。おお、突撃覚えた。もうここからじゃあ突撃ですよ。ひたすら突撃の日々っすな。そうだね、必ず盗む覚えてもらう。いや時間先に盗む覚えてもらおうかな。よろしくお願いします。まあそうだね、この中だったらエクスカリバー次に覚えてもらおうか。先制攻撃のチャンス。まずは普通に戦う剣、突撃。あー普通に突撃しなくてもよかったかもしれん。初めての突撃です。みんながバーサク状態になってヘイストがつきます。はいえーたまんの。しかもプロです。シェルか、そりゃ強えって。最高だね。戻ってきてこのまま奥進むけど、これミッションまだ継続されてるかな。まあされてたらいいな。いや通常戦闘では突撃発動までにかかる時間が長えな。突撃しなくていいな、これぐらいの敵だったら。ビビリタケがオーバーソウル。やめてくれ。あ、仕切る前に倒した。ナイス。霧吹っけんだよな。戦闘長え。もうこんな暗い画面をお届けしてごめんなさい。暗いままだとごめんだけど、宝箱見逃す可能性あるから明るくなってから移動します。初号機ついた。なんか敵たくさん倒してって言われたけど、そんなに倒さなかったな、ごめんね。ここかな、それとももう一個奥のやつかな。これはもう初号機っていうやつじゃないか。それはちょっと違う認識か。え、そこまで一気に上がれんの？あ、じゃあコーヒー、ここ多分非戦闘区域だな。あ、よかったよかった。じゃあのんびり。ユーナ様。あー懐かしい。はいはい、ご無沙汰です。雰囲気変わりました。いやお前もな。元気？いや元気だね。元気すぎない？今は青年同盟に所属して頑張ってます。そっか。あ、ミッションコンプリートですね、うん、おめでとうございます。ミッションコンプリート。よかったよかった。エルマ隊長。隊長なんだ。クラスコさんがすごく不憫不憫で仕方ない。偉くなったんだね。ねえ偉くなったんだね。いや結構よ。あ、ありがとうございます。ミッションコンプリートで、報酬は、ガラスのバックル。お、リザルトプレート。炎の戦機。強そうだね。ファイヤーとかが打てそうかな。先にその辺、見ましょう。はい、ガラスのバックル。あー、毒睡眠を防ぐ。今つけてんのが毒を防ぐだから、だってそしたらそっちの方がいいね、どう考えたって。じゃあ毒、まずはガラスのバックルつけて、次はリザルトプレートですよ。はい、炎の戦機。そうだね、ファイラファイカが使えますっていうところか。へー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 。まあ今これをあれだよね、どうやっけ、
戦士だからパインさんに来てもらってるから、まあ必要になったら必要に応じてこの辺使っていこうかなっていう感じかな。今はまあとりあえずいいでしょう。何何してんの。初呼吸上がると青年同盟本部っす。ルチル隊長も元気ですよ。よかったよかった。じゃあルチル隊長にも会いに行きますか。今大作戦の準備中なんすよ。作戦内容は極秘っす。そっか、なんだろうな。ヌージ様には会いました。クールで知的でいい感じっす。誰誰ヌージ様知らんな、ごめん。ヒエナ様、そっちの格好の方が全然似合うっすね。あ、そう、まあそうだね、多分エルマさん的にはあのそうだろうね。全然前の格好だって綺麗だったと思うけど。どうぞお取りください。ざっす、ミッションコンプリートおめでとうです。ありがとうございます。ああ、ここは殴り合ったところだな、懐かしいな。ワッツさんだっけ、アクセサリーお気に入りをゲットした。なんだお気に入りって。ここは向こう側には飛べはしないか。待って、めっちゃ気になるんだけど、あそこの昇降機降りて、おお、あ、でも無理か。そうか、これは FF10 のマップのままだけど、あそこの昇降機降りたら向こうのマップまで戻っちゃうもんね。だからここは戻りきれませんと。てかこれあれだね、直したんだ。あの天の一番最後の時はこれはもう壊れていて動かないんですよみたいな感じになってたんだけど、ちゃんと直したんだ、偉いな。お気に入りのアクセサリーどんな効果。着替えたい効果を防ぐ、着替えたい防御、そんなあんの。なんか着替えたい気分になったみたいになるだが、やばいって、それはやばいって。着替えたい防御は絶対つけとかなきゃ。お気に入り、お気に入り3つ欲しいな。でそれ以外育ててね、もう今のところ3人全員ね。ルチルさんとの会話でムービーが入ってたかな、多分。青年同盟の本部。うん。同盟は新エボン島に対抗して1年前に結成されたな。新が倒されて1年後ぐらいか。任せておいたらまた昔に逆戻りだって主張している。まあどうかわかんないけどね。え、刀でか。誰？討伐隊の中では有名だったみたい。ごめん知らない。いや、そんな体験子供が振り回してることある？すごい、とえうりゃ危ないよ、当たっちゃうって。いやもう本当にそうだよ、訓練の邪魔とか言って振り回すなお前、危ねえ、怖っこいつ。あ、もうここから、いやこの空間必要か。ここからここに移動なんだね。でここから下に降りていくこともできるけど、一回本部行ってやろうか、せっかくだから。やろうか上から。なになになに、とりゃうりゃ、お前かい。もう一人いたろ、その振り回してるやつは。いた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 、お前だお前。何して、500回それできたら1人前なんだってさ。できるだろ、重いな、もう、もう明らかに重い。もしかしてユーナ様、そんなわけないか。そうだよユーナ様だぞ、剣なんて振り回してる場合じゃねえ。青年同盟には敵も多い、警戒を欠かせないんだ。嫌だねそんな。現在作戦会議中なんだ、部外者はうろうろしないでくれ。そんなこと言う、ユナ様ですよ。いや俺らに、俺に向かって振ってないか、その刀はどう見たって。新エボー島と戦う準備でヌージ様忙しいのだ。ヌージ様誰だマジで。アルベダ族だ、私彼の助手なんです。誰、彼は誰。あー、オッケーオッケーオッケー、そこのちょっと太っちょの方か。全然旗で見えてない。平気を、平気の点検だ、青年同盟によるしたマキナだ。うん、そうかい。大量に機械の武器を止めに下ろしてるんだ。そうか、アルベダ族だね。えらいことに、戦争だ、シンゲボン島との。そういうわけだ、あ、やっぱそうだね、そうなんだ。こいつ口軽いな、なんかすげえおごそかに喋るけどすげえ口軽いぞこいつ。彼と一緒に全国を回って下ろしたマキナを点検してます。もうマキナっていうか機械っていうか統一してくれ。彼ってか、まあ、彼って口下手ですけど仕事はできるんですよ。ちょっと微妙かったけど、あまりにも口軽かったけどな。大丈夫、乃木説が来て討伐隊が解散したため、青年同盟に加わったのです。そうか、新エボン島に入る選択肢はなかったか。ルチル隊長はヌージ様の右腕として同盟の兵士たちを統率しております。さすがですな。ヌージ様は一匹狼のようなお方で、組織の運営には熱心ではないの。あ、そうなんだ。ただただ崇め立て祀られてるだけか、かわいそうにヌージ様。やだね。よいしょ、はい、あ、
あれテントの前にいるのルチル隊長な気がすんな、会議してるから入らないでねって言われそうな感じ。本部にて作戦会議中です、お引き取りください。いやお前そんなこと言う、ヌージ様は死にたがりとまで呼ばれた勇敢な戦士闘士です。もしかしてだった脱違うな、神谷さんだったりするかな、そんなわけないか、名前を偽ってるとか、いやそんなわけないか。スピラの真実を学んだおかげでヘボンの過ちを知ることができました。うんそうですか。チルチルルチル、しばらくぶりです。あユーナ様お久しぶりです。青年同盟中隊長、中隊長それでいいんか、久しぶりですね。あ久しぶりですね。どうもどうもどうも、お元気そうで何よりです。こちらこそ。自分は青年同盟に参加し、うん、新しいスピラのため戦いを続けております。うん何と、青年同盟を率いるヌージもユーナ様との会談を希望しておりましたが、現在重要な作戦を控え要定しての会議中であります。おいや大変だな、申し訳ありませんが日を改めてお越しください。まあ、全然それは別に、別にいいんです、うん、会いに来たわけじゃないから、恐れ入ります。通りかかっただけです。青年同盟もスフィアを探しているんだよね。うんうん、未来のために歴史を学べ、名手ヌージの言葉です。どういうこと、その言葉に従い、まあ、言いたいことはわかる。でもヌージさんがマジで誰って感じだね。今回の作戦もスフィアをめぐってのものなのですが、ほう失礼、これ以上お話しするわけには極秘作戦ですので。そうですか、まあ別にいいですよ。そうだよね、まあそうだよね、極秘なんだから。いやいいよ勝ってルチルさん、いつまでも固いね。さ、うん、ここって変なやつ多くない、何度もムービー入るの嬉しいな、楽しいな。我々青年同盟は羽毛の衆、怪しいものも混じっております自分で言っちゃうまあでもそうか、仕方ない。発見したばかりの貴重なスフィアが盗まれたばかり、もしかして今俺が持ってるやつかな、泥棒同盟安すぎ。そういった不届き者はあくまでごく少数です。よかった、ほとんどの者は名手ヌージのもと新しいスピラを作ろうと頑張っています。よし頑張ろう頑張ろうな。ただ名手が来る者は拒まずという方針ですので。あーそうか、どうしても。え残念なことです。バラライさん、あバラライさん、あれ新エボンとか失礼しました。うん、これほど心強いことはありません、うんうん、あれ俺なんかダメだ、新エボン島と青年同盟どっちもごっちゃになってるわ。申し訳ありません。あはい大丈夫よ申し訳ありません。いやお前普通の会話しろよ、久しぶりに会ったさっきいたメイチェさん、ユーナ様、うん、2年ぶりにお会いできたことを記念して、うんうんうん、語っても良いですかな。もちろんだ、知ってる、そのまま A をしたら勘弁してになるのもいつも通りだな。どうぞどうぞ。まさに激動の日々でした。うんうんそうか、ユーナ様が神を倒し、うん、さらに人々がエボン寺院の欺瞞を知り、そうだね知り、スピラは混乱の極みと言っても良かったでしょうな、はいしかしそれは常に選択肢出てんのやばい。混乱ではありませんでした、うん、新しいスピラを作るという熱気に満ちていました。いいねさて、熱気に満ちてんの素晴らしいよ。そんな中で巻き起こったのが真実運動です。真実運動、寺院によって隠されねじ曲げられていたスピラの歴史を正しくね、なるほどね、うんうん、あそこから新たな時代への、それでヌージ様はあれか、過去から学んで未来、未来のために過去から学べって、そういうことか。真実運動に加わった者たちは、あもう次の話じゃないのね。各地に埋もれた古いスフィアを探し始めました。古いスフィアを探し当てて、それらに記録された映像を研究しスピラの真実の姿を、なるほどね、歴史を学ぼうとしてんだ。おー若いのに達者じゃん。探しが盛んになると、うん、それを生業にする連中も現れました。えいいんじゃない、別にスフィア探しを生業で。ああ違うか、そういうことか、ピンから霧まで降りました。スフィア取ってきてここに売るんだ、なるほどね。若い連中の大半はただ冒険が楽しくてスフィアを探しとるようですまあそれでいいじゃんね。スフィアの真実を解明するという意義を理解しておるのか、怪しいものです。確かにごめん、俺も知らなかったスフィアハンターしながら。怪しいですな。怪しいだけ拾ったな、ユーナさん。さてさて。ちゃんと知らなかったね、ユーナさんも。真実運動の立役者はトレマと言いましてな。
ほう。元はエボン寺院の総監だったそうです。どっかで会ったことあるかな。コレマは運動を通じて、なんか名前聞いたことある気がする。人活力を呼び覚ましましたが、うん、いやはや、いやはや、確か1年ばかり前、トレマは突然新エボン党なる組織を設立しました。ほう。真実運動のために各地から届けられたスフィアを独占してしまったんです。あー、じゃあ1年前に新エボン党も青年同盟も発足したんだ。そうか。スフィアを探した者たちが腹を立てるのも当然です。そうだね。あ、じゃあ元は一緒なんだ。トレマの心に何が起きたものやら、トレマさんがあのなんか息子ユーネ攻めて結婚してよって言ってきたやつだよな、確か。今は行方不明だそう。行方不明、そうそう、今バラライさんが新エボン島の当主だもんね。スフィアを独占しましたが、意外にも多くの支持を集めました。エボン島って名前ついてるからね。党のモットーは緩やかな変化。ほう。これが当たりました。緩やかな変化、時代の急激な変化に不安を感じた人々の心を捉え、まあでもそうだね、あまりにも急に変わったからね、シンが倒されて。それはそうだと思う。しかしやはりエボンという名前に反感を抱く者も忘れてはいけないっていう意味で捉えてる人いたよ。そんな若者たちをまとめたのが、そう、青年同盟の。なるほどね。ヌージです。オッケーオッケー、理解した、分かったよ、ちゃんと。ヌージはかつて討伐隊に所属し、死を恐れぬ戦いぶりで尊敬された人物です。そんな人いた？いつしか歴史に興味を持ったようで、真実運動に身を投じましてな。偉いね。スフィアを集めていたわけですが、それを新エボン島が独占してしまった。やだね、それは対立するわ。党のやり口に反発し、ヌージは若い仲間を集めて青年同盟を立ち上げたのです。若干新エボン島の方が早いのね。若者からの支持を集め、今や新エボン島に匹敵する組織となりました。巻き仲間ってんのは新エボン、青年同盟な。リーダーの仕事も倍増するようですな。やだね、大変だね。ヌージと話したくて来たのですが、会議中とのことで門前払いです。アメイチェンさんも話したくて来たんだ。つまらんの、つまらんの。青年同盟。あ、お話終わらなかった。話終わるかと思った。その若さがつくづく羨ましくなりますな。活力も時間も。もうこれが最後の話だ。それに引き換え、私なんぞは飽き飽きするほど年を取ってしまいました。まあまあ、まだまだ大丈夫だよ。を歩き回って知識を溜め込んでも、知ったそばから忘れてしまいます。大変だよね、覚えるのって。俺も同じ気持ち。自分の年もよく覚えとらんの。いや、わかる、すごくわかる。そうそう、もう一つよろしいですか。全然いいよ、勘弁してくださいって言ってないでしょ。おお、アップだ。使えなければ握手していただきたいのです。しようか、握手。シンを倒してスピラを救ったその手に触れてみて。ちょっと怪しいけどな。どうしよう、どうしよう。まあメイチンさんにはお世話になった。正直ユーナさんが反逆者としてなんか追われてる時もなんかいい感じに接してくれたからな。仕方ない、握手ぐらいいいか。すみませんな。うん、異界への良い土産となりますわ。まあそうなればいいな。もうなくなりかけってことかな。どうかしましたか。どうかしたの。え、何？何でもありゃしません。ユーナ様。握手で何が分かったんだ。何が分かったんだ。不思議。語っても良いですかな。まあいいよ。もう一回ちょっと同じ話する。あ、同じ話するね。ごめんなさい。真実運動。あ、ごめんなさい。ごめんね。ごめんね。つまらん。蒸し焼きにいいな。一回聞いた話だったからさ。ありがとうね。いや、不思議だったね。なんだろう、いっちゃん最後のやつ。まあとりあえず歴史のことを語ってくれたのはいいけど、最後の反応だけはちょっと気になりましたな。さて、なんかここから下に行けそうだし、行ってみようか。何があるのかな。全然宝箱が1個置いてあるだけだった。
リザルトプレート、蝕む眠りだって。相手を催眠できるのかな。めちゃめちゃどんどん次から次へと入るね、手に入るね。スリプルバイオ、あーなるほどな、なるほどな、いいね、補助系だね。まあでも今はまだいいかな、特に困ってない。すげー、あー違うのよ違うのよ。オッケーオッケー、めっちゃこいつら多分俺を狙ってきてんな、やめろや。ってことで一回引く手戻ります。ヘリュックさん、どんなお話してる？青年同盟の重要な作戦ってさ、どう考えてもスフィアハントだよね。ああそうなんだ、そっか。うさんくさい連中を集めて何が名刺だか。まあそれは俺もちょっと思った。ってことで今回は未変街道、キノコ岩街道、いやキノコ岩街道待てよ、ジョゼ寺院につながる方角まだ行ってないよね。ちょっとそっち側行っていこう。あー、カラスコさん、何してんの、これ決めました。いつも何をやっても中途半端で、自分のやりたいこともわからず、自分の本当の居場所もわからずに流されるまま生きてきたけど、このままじゃダメなんだ、探したいんです。あーいいぞいいぞいいぞ、この世界のどこかに、こんな僕でも必要としてくれる場所があるような気がする。一時期チョコボの助教師になってたし、僕自分の居場所を探したいんです。飛空艇に乗せてください。おお、全然全然、こんなところにいるより飛空艇に乗って。ありがとうございます。自分の本当にしたいこと見つけてみせます。ぜひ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 。でも飛空艇に乗ってどうすんの、歩いていくとかじゃなくていいの？不思議だね、飛空艇に乗ってどうすんだろうね、クラスコくん。さあここからジョゼに向かっていこうかな。ジョゼジョゼジョゼ、おマジでバイク乗せてもらってもいいですか。あいや違うか、いやチョコボ的な移動手段だったらバイク乗りたいと思ったけど、乗せていく一緒に乗るかいみたいな感じだったから、多分普通にスルーしてしまうからね。まあ一回歩こうや。チョコボだチョコボだ、チョコボ逃げ出した。オッケーオッケーオッケー、チョコボ攻撃しないようにしとこう。おーびっくりした、チョコボもそれ現れるよね。元気してたか、絶対攻撃しないようにしような。このくぼみにも何もない。えマジでこのこの街道何もねえ。おおそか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 、パインさんは今雷で回復するんだ、それはでかいぞよ雷の魔獣。それでバーサクの状態でポーズ決めてるとそんな感じになるんだね。落雷玉っていうのを手に入れました。16レベルもありがとう。電気玉と同じ効果か、つまりって感じだけどね。整頓はしてくれよろしく。 OK、 おユーナさんレベルアップ、ナイス。おバーストショット覚えた、ナイス。これでクリティカル攻撃ができるようになったぞ。マルチショット、敵全体にダメージ、いいね。そのままマルチショット覚えてもらおう、よろしく。ほぼ到着まで来た。ここでホバーにまた乗って、ホバじゃない、どうせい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 、あーゆやらんオフ、ゆやらんオフわかんねえや。左に行ったら原稿画に向かいます。このまま進めばジョゼ人、そこはもうすでに行ったところかな、人たちが喋ってるところですね。オッケー、宝箱も開いてるし、医師戻ってきたぜ。早く行こう行こう。医師がなくなったな。OK です。まあでも、これで今回はおしまいにしようかなと思います。まあ、今回は未編から、キノコ岩まで通っていきました。じゃあ、原稿画を1個挟むのと、原稿画、雷砂漠、なぎ平原が出た山か。次回、まあ、原稿が雷平原あたりをどうにかしていけたらいいかなと思います。もう星3だし行ってもいいかな。マカラーニャの森も行っちゃおう。ザナルカンド遺跡、星2だったっけ？あれ？ミッション変わってる？ヒント合言葉？俺ここめちゃめちゃ高かった気がしたけど、
あ、でも下がってんだったらいけるかもね、全然いけるかもね。あー、そっかそっか、変わるんだ。まあでもとりあえず他のところ行き切ってから行くっていうのは変えないで行きましょうな。よろしくお願いします。あれか、あ、全体的に星下がってるかも。俺が強くなったから星3のところなんて6になくなってるもんね。あー、そういう判定なんだ。ほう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 、なるほどなるほどなるほど、面白いね。うん、じゃあ俺も強くなったし、どこも簡単になってきましたよということで、今回はここまでにしようか。ここまで見てくれて Thank you combo。 じゃあ、さあ、バイバイ。